めて犯人に告げる。諸君たちはすでに完全に包囲されている。無駄な抵抗をやめて直ちに銃を捨てて出てきなさい。人質を取ることは卑劣な行為である。直ちに人質を返しなさい。2月19日午後3時ごろ、長野県軽井沢町の河合楽器浅間山荘に連合赤軍数人が一人の女性を人質に立てこもった。2月14日妙義山中に連合赤軍のものとみられるアジトを発見。治安当局の厳しい追及に彼らは浅間山麓を逃げ回った。16日男女2名が逮捕されたのを皮切りに、京浜安保共闘及び赤軍派の幹部8人が相次いで逮捕された。追い詰められた残る連合赤軍一味は軽井沢のレイクタウンに潜入。空き別荘に立てこもっているところを捜索中の警察官に発見され、撃ち合いとなった。潜伏していた別荘付近に爆発物を残して逃走。警察庁は直ちに武装警官1000人余りを動員、浅間山荘を包囲した。しかし人質の安全の前に強硬策は取れず、遠巻きに見守るばかりで虚しく時は過ぎた。妻を人質に取られ、不安の中に一夜を明かした牟田郁夫さん。みんなお父さんお母さんはみんな君の無事を祈っているから、力を落とさないで頑張ってほしいね。今私には何もしてやることはできないけど。21日午後、浅間山荘に立てこもっているとみられる坂口博士と吉野正邦の母が説得に駆けつけた。同情5日目の23日午後3時、警察庁はついに強行偵察に踏み切った。完全武装の機動隊員約100名が三方から接近、安子さんの生存の確認を急いだ。人質を盾に猟銃やライフルで抵抗する彼ら、警備陣は対策に苦しんでいる。安子さんの生存が確認されないまま、事態は深刻さを増してきた。